皆さん、ごきげんよう。上川かおりんです。ヤフー知恵袋を見ていたら、下記の質問がありました。今回は、こちらの質問にお答えしたいと思います。それでは、早速行ってみましょう。質問1、こちらは Windows 11です。ゆっくりムービーメーカー4で使える声の音質について、教えてください。外部アプリの音声が使えることまでは、分かったんですが、その音質がまともではありません。デフォルトのまま使おうとしたら、とても遅かったり、声の抑揚が異常にネクラだったりで、とても使い物になりません。これでは、キャップカットの音声の方がよっぽどマシです。なんとか使える音声になりませんか？ 2022 年6月14日、ということなんですが、スマホのアプリでは、読み上げ音声の調整などはできなかったんですが、PC では、設定をする必要があるんでしょうかね。ここはぜひまた、専門家のゆっくりレイムさんと、ゆっくりマリサさんに、じっくりお話をお聞きしたいと思います。それではお二人様、今回もよろしくお願いいたします。どうも、ゆっくりレイムです。ゆっくりマリサだよ。ゆっくりしていってね。言われなくても、ゆっくりしてるよ。わらわらわら。さて、ゆっくりムービーメーカーでの音声合成なんだけど、実はデフォルトのままでは不自然で、使い物にならないものが多いんだよ。まあ細かく設定できるんで、いい面もあり、悪い面もあるということなんだ。めんどくさいわね。外部アプリの声は、ファイルキャラクターの設定のところで、スタイル読み上げ速度抑揚開始無音終了無音セリフ後の余韻については、デフォルトのままでは不自然なので、設定が必要なんだ。しかもここの音声でそれぞれ設定は違うんで、それぞれ設定する必要があるんだ。めんどくさいわね。一番影響するのは読み上げ速度かな。だいたい120ぐらいにすると、自然な音声になるけど、ここのキャラクターで違うので、例えば九州空だと160が適当だと思うよ。人によっても、シチュエーションによっても、変わってくるわね。そうなんだ。突っ込みたい時などは早口になったり変わってくるんだけれども、そういう柔軟性はあるんで、悪いことばかりではないんだけどね。開始無音や終了無音は、字幕の改良したところで無音が入ってしまい不自然なので、これはゼロをおすすめしたいね。まあ、ここの設定するのはめんどくさいんだけど、一度設定すれば、あとは楽になるわよ。わらわらわら。なるほど。一度しっかりと設定する必要があったんですね。急がば回れですね。ゆっくりレイムさん。ゆっくりマリサさん。本日はありがとうございました。今日は美味しいケーキをご用意していましたので、ゆっくりしていってください。気が利くな。ゆっくりしていくよ。ありがとうございました。以上です。